横浜の映画館で数人のひったくり犯をバイトの女子高生が空手で撃退したそうです。紅の娘が生きている？彩香、紅彩香、お前は紅夏樹、紅彩香の妹だ。妹？お前の父親も俺たちが殺したよ。伝説の黒帯を奪うためにな。姉妹の劇的な再会か。大切なものを守るために強くなるんだ。父の命を奪った男、妹の人生をめちゃくちゃにした男、私は絶対に許さない。横浜発、危険で過激で美しい実刀空手アクション映画の誕生。制服の下に秘剣が眠る。